ベーコンをもらえますか？ベーコン、はい。すみません、お待たせいたしはい、ました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。ご乗車の際、読み取り部に必ずシャッフルしてください。このバスは終点名護でございます。お足元にご注意ください。ご乗車ありがとうございました。ありがとうございます。よいしょ。キャンプがしたくって今管理棟の前にいるんですけど、ありがとうございます。はーい。開いてるかな。こっちにすっか。
스타야. 어머. 무슨 일이 있을 때 쓸 수 있는데. 이마 이거 완전 미술. 정도였죠? 아, 이쪽을 얇다라는 내가忘れた.
こちらさい玉ねぎ。なんか燃えてる。火が強いんじゃないの？落ち着いて。はい。すごい油。味付けるの忘れた。ちょっと待って。ソース。もっとこうか。落ち着いて、落ち着いて。玉ねぎ。ソースを。絶対美味しいからこのソース。
お久しぶりです。じゃあ今日一泊でいいんだよね。一泊です。はい、で薪をいただきました。はい一束。じゃあ1800円と600円なんで2400円で。はい。ありがとうございます。嬉しい。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。